初めて周平のライブ行った時すごかったの。なんかこうボロボロのなんかスナックみたいな、なんか破れたカーテンこういっぱいあって、なんかベロアのなんかちっちゃい椅子こうあって、で私周平歌っての見たことなかったから、なんか初めて見た時あのすごいうまいの本当に。でしかもそのお客さんも誰もほとんどいないんだよ。いないのにもう2人で楽しんでる、もうすごい輝いてた周平。あの時私ちょっと店変えたりとか何を思ってたか忘れたけど、あんまり良くなかった時で、あの周平たちの2人の姿見てすごい救われた。なんかすごい元気になったっていうか、うん、すごい良かった、うん、でも今は まだ彼25歳なんだけど、今あのお金稼ぎたいんだって。うん、でも人生長いから途中みんないろんなことやりながら最後あの感じに行くんだろうねとか言って、あの感じって何って確かに感じだけど、うん、でもちょっと分かんない、少し今分かんない、急だったからちょっと、うん、ちょっと寂しいなっていう。